なんですよ。もっと早く作ればよかったこれじゃあトングだったら。この間帰ってから1回目やるじゃないですか。はい。そこでもうあんましないな思って。そうなんですか。たまたまかな思ったけど。じゃあちょっとここに入れて。そのノートじゃないですか。90。90はないよね。あった、91あるんだ。ちょっとでは入ってるのかな。はい、じゃあちょっとそう点眼します。そうと思って顔をチンしてみて。もしかして逃げるか。怖い。はい、永田さん、ちょっと持って。そのまま手袋して。いいようにして。で、四股線照射。71分。終わってからもう一回。でもさ、このプスプスがちょっと減ればさ、この子も気分が良くなるからさ、食べる量が増えたり、ちょっとうんちの数が増えたりする可能性は、まあ可能性ですけどね、絶対増えるとは言えないけど、ありますよね。今何回やれてますこれ、点眼の時は。4回。4回。両方ともね。それぐらいやっていただけると嬉しいですね。どうですか？気持ちいいですか？で A も一緒ですよね。4回ぐらいですよね。A 一緒です。もうセットですよね。点眼1個して薬飲ませて、ちょうど間が30秒1分で B は2日に1回で、栄養補助が4が2回になる。今どんだけ飲んでます？ 4が2回。はい、じゃあもう一個いきましょう。はい。よいしょ。ごめんね。いいよ。いいよ。いいよ。クシュンしていいの？はい、早くやるでしょ。はい、じゃあ保湿と。おしっこしたね。点眼？おしっこか？はい、じゃあまたお薬と。この間点眼薬は2本とも出してるから大丈夫ですよね。はい。エキスの粉が欲しいです。あ、この子いつでかじゃあ、ラッシュパウダー。違う。エキゾベリキュアエキゾ。あとリキュエット。あんたもやってるのかな。そんで牛乳が0.2と0.5。わかった。ソミヤさん、これ吸乳液に入れて。これでもう一個。いいじゃん。はい。これね。あ、どっち
やってるいつも急にそうが行くでしょ。おいで。よいしょ。はい、じゃあ今から吸入療法、酸素療法しますね。はい、それに入ると分からなくなっちゃうね。